おお、ありがとうよ。これだけあれば船を修理できるわ。あとはわしらに任せてくれ。修理には少し時間がかかる。終わったら声をかけるよ。よろしくお願いします。おい、飯の準備ができたぜ。待ってました。もう僕お腹ペコペコなんだ。いただきます。あ、待て。お、どうしたんだベイグ。変なベイグ。これ美味しいよ。ああ、いい味だ。そうだろそうだろあ、どうしたベイグ、食わないのか。いや。なんだよ、まずくはないぜ。マオも友人もアニーだってうまそうに食ってるだろ。ベイグさん、食べてみてください。美味しいですよ。しかし、な、何をするんだ。あんな連中に肩入れする奴は許さん。ググラさんの声だ。やめろ。あいつ大丈夫ですか。ああ、わしなら大丈夫じゃ。奴ら船を壊そうとしよった。とっちめてくれ。来たか。待っていたぞ、マヌケな能力者ども。貴様ら、王の盾の能力者か。フォルス反応は感じないよ。なんだって。じゃあなんで姉貴のことを。ここを通った王の盾の連中に話を聞いたのさ。さらってきた娘にバカな弟がいて、そのうちそいつが仲間の能力者と姉ちゃんを追いかけてくるかもしれないってな。バカな弟って俺のことか。まさか俺の計略にまんまと乗ってくるとはな。何のことだ。俺らにはフォルスはない。だが自分に力がなけりゃ道具で補えばいい。人は道具を使うんだ。時には人だって道具になる。なあ、ティドレイ。ティドレイ、お前まさか本当に料理にあの瓶の毒を。毒だって。もしかしてあの時ティドレイさんの持ってた瓶って。アニーも何か見たの。ええ、でもティドレイさん。毒が頭にまで回ってきたようだな。よくやったぞティトレイ。お前は天才料理人だ。違うか、俺は。さてと、王の盾に随分といただいちまったし、仕事はきっちりしないとな。なんだと、金が目的か。それだけじゃないさ。俺らは能力者ってやつが大嫌いでね。王の盾も能力者の集団だぞ。そうさ、あのバカどもからもたんまりと巻き上げてやったぜ。一人毒の回ってない頑丈なのがいるようだが、一気に畳みかけちまえ。来るぞ、みんなしっかりしろ。やったか。毒も収まったようだ。さて、説明してくれるかティトレイ。俺を疑ってんのか。俺はお前があいつから毒の入った瓶を受け取るのを見た。だがお前が本当にあれを料理に入れたとは、
思いたくない。確かに俺は瓶は受け取った。でもな、俺は絶対にやってねえ。仲間に毒を盛るくらいなら自分で毒を飲む。それが俺の生き方だ。でもアニーもティトレイが瓶を持っていたのを見たって言ってたじゃない。ティトレイさんはそれをすぐに捨てていたの。さっきはそれを言おうとしたら急にティトレイさんが笑い出したから。まあそういうことだ。じゃあさっきのは一体。私思ったんですけど、あの感じって毒キノコを食べた時の中毒症状に似てる気がするんです。なんだって。しかしこの辺りに生えている毒キノコといえばこの爆笑だけくらいだが。いや、爆笑だけっていうのはこっちのこれじゃないのか。それは赤玉だけといって香りがよく味も食感もいいキノコだ。それじゃあさっきの料理の中にこの爆笑だけが大量に。ティトレイ、真相が見えたようだな。違う、わざとじゃない。ちょっとした勘違いなんだ。許してください。この通り。許してあげるよティトレイ、僕たち心が広いからね。みんな無事だったんですから、そんなに謝らなくても。ああ、大事に至らなくてよかった。同じ過ちを繰り返さなければいい。これでこの件は終わりだ。ありがとう、ありがとう。男ティトレイ、この恩は忘れない。次からは絶対に間違えないぜ。うん、じゃあ戻ろっか。て、次また作るつもりなの？大丈夫だって。失敗は成功のもとって言うだろう。次は最高のグッズを作るぜ。川下り便の準備ができました。師匠はいつでも出発できるそうです。準備ができたら船着き場に来てください。わかった。恩人から金は受け取れ。お前さんたちは船の材木も集めてくれたしな。豊豊洲川に来た時はわしのところへ来い。いつでも船に乗せてやる。もちろん金などいらんぞ。ありがとう、助かるぜ。なあみんな。ありがとう、ググラじいさん。ああ、またな。よっしゃ、早速王の盾の追跡開始といこうぜ。海側の港からバルカ行きの船が出ているはずだ。まずそこへ行ってみよう。止まれ。ここから先は立ち入り禁止だ。港はカレギア軍の管理下にある。一般船舶の出入りは全て停止している。カレギア軍、ここもか。猿たちはもう行っちゃったのかな。港を封鎖したのはいつだ。2週間前だ。じゃあ最後に軍の船が出たのもその頃なのか。軍の機密に関わることは答えられない。ヒューマの娘たちが大勢連れられてきたことはないか。答えることはできない。おい、下手に出てりゃいい気になりやがって。こっちは一刻を争うんだ。貴様よせ。なせ、ペグ。すみません、変なこと聞いて。あの人、最近女の子に振られてご機嫌斜めなんだよね。だから許して、ね、ね。すぐにこの場から去れ。そうすればお前たちに無用な罪状を与えずに済む。どうもありがとうございます。さあ、行こう。あの、皆さんはヒューマの女の子を探していらっしゃるんですか。どうしてそれを。皆さんが港で軍の方と話しているのが聞こえたんです。
もしかしてその子というのはさらわれたのでは。おばさん、何か知ってるのかい。実は私も娘をサレとトーマという二人組にさらわれたのです。ちょうど昨日のことでした。そいつらはどこへ。船か。いいえ、私の娘や他の娘さんたちを連れて西へ向かいました。西ということはテルワラ街道の方か。昨日か。急げば追いつけるかもしれないな。もしその娘さんを助けに行かれるなら、皆さんの力で娘もヒルダも一緒に救い出してくださいませんか。娘さんの名前はヒルダと。ええ、お願いです。どうか娘を。ああ、絶対に連れ戻してみせる。おばさんはここで待っててくれ。ありがとうございます。急ごうぜ。使われたような跡はあんまりないね。ここには寄らずに先へ進んだのかも。気をつけろ。助けて。恐ろしい奴らに追われてるの。大丈夫ですか。恐ろしい奴ら、詳しく話してくれ。私はヒルダ。サニータウンで捕まってどこかへ連れて行かれる途中逃げ出してきたの。ヒルダ、僕たちサニータウンで君のお母さんに会ったよ。すごく心配してた。お母さんに会ったの。ああ、必ずあんたを助けるって約束したんだ。でも私以外にもたくさんの娘が捕まってたわ。とても監視の目が厳しくて、ようやく私一人だけ逃げ出せたの。あの子のクレアのおかげで。クレア？クレアは無事なのか？ええ、私が逃げ出せたのは彼女の協力があったから。そこにセレーナって人はいなかったか？いたわ。セレーナさんも手伝ってくれた。姉貴、サルたちは今どこに？街道を南下していたから黒ダダク砂漠へ向かっていたのかも。でも。でも。フォルス反応だよ。しかも強い。トーマだわ。トーマが部下を連れて私を追って戻ってきたんだわ。捕まったらひどい目に遭わされるかも。お願い、助けて。ああ、俺たちに任せとけって。行くぞ。トーマ。そこの小屋にヒューマの娘がいるだろう。命が惜しければ娘を渡せ。誰が渡すかよ。お前の方こそ兄貴やクレアさんを返しやがれ。おお、そうか。ならは死に。ヒルダ、お前。だから言っただろう、命が惜しければ娘を渡せと。あなたも能力者？ええ、王の盾のね。どういうこと？じゃあサニータウンで会ったヒルダのお母さんは？お金で雇っただけで何の関係もないわ。私に母親なんていない。クレアやセレーナさんの話も。会ったこともないわ。名前を利用しただけ。騙し討ちなんて汚ねえぞ。騙される方が悪いのよ。許せねえ、絶対許せねえ。ヒルダ、こいつらを皆殺しにしろ。けだから言っただろうが、くだらん意地のために大事な角を折ったりするからこんな不甲斐ないことになるんだ。角なんて私には必要ない。もういい、混ざり物め。力も出せず任務もまともに果たせないお前にもう用はない。私はまだやれる。
角とか勝り物とか何を言ってるんだ。まさかヒルダは。その通り、ヒルダは。黙れ。こいつらにもお前の惨めな正体を教えてやる。やめて。ユーマに角が。見ないで。見えだ。こいつはハーフだ。ユーマでもガジュマでもない混ざり物の出来損ないさ。そうでしょう。ユーマとガジュマの間の子供なんて。嘘も何もこいつの頭を見ればわかるだろう。この角こそユーマとガジュマの間に生まれた呪われし子の証だ。確かに角、そして尻尾はハーフが持って生まれるものだと聞くが、まさかハーフであることを隠すために角を折ったというのか。バカな女だ。角がハーフのホルスを高めていることぐらい分かっていただろうに。まあそれでも泣き疲れたからお情けで使ってやってたが、もうおしまいだな。そんな、私はまだやれる。こいつらをどうして純粋な人の体をもらうんだ。純粋な体をもらう？バカな。生まれつきの体を変えることなどできるものか。そんな、約束したはずよトーマ。こいつらを倒したらこの憎き体を捨てて。お前は騙されているんだヒルダ。この男に利用されているだけだ。ふん、角さえあれば楽しい夢を見ていられたもの。夢ってどういうこと？ハーフの並外れた能力が欲しくてお前をその気にさせただけだ。角を折ってもそこそこやれるだろうと思ったが、所詮は混ざり物だな。ひどい。騙された方が悪いのだろう。ひどい、ひどい、少しは役立ちそうだな。ハーフの能力を見せてみろ、ヒルダ。待て、トーマ。レイグ、ヒルダをこのままにしておくわけにはいかない。そうか。知りたいのか。やめろ、お前はもう。四つ星の攻撃だぜ。何のつもり。なんで私を死なせてくれないの。なんで死ななきゃならねえんだよ。ってどんな理由があるにせよ、親からもらった大事な命を軽々しく捨てようなんて俺は許せねえんだよ。ずっとこのハーフの体で生き続けるくらいなら死んだ方がマシよ。どうしてだ。ハーフの何が悪い。あんたにはわからない。そんなのは見た目に過ぎない。ガジュマやヒューマやハーフなんて。ヒューマにもガジュマにも受け入れてもらえない私の気持ちが。
どちらにも石を投げられ続けた私の気持ちがあんたにわかるわけない。ハーフなんかに生まれたくなかった。ヒルダ、まだ息はあります。急いで手当てをしないと。ベイブ、キトレ、お前たちには悪いが、サニータウンに戻ってもいいか。ほっとくわけにはいかねえだろ。ねえ、ベイグ。ああ、ベイグ、急ごう。どうだ、アニ。すごい回復力です。フォルスも安定してますし、しばらく安静にしていれば元の状態に戻るはずです。そうか、よかったよかった。私たちはついてましたね。ん？角を折った状態でここまで強い力を持っているのに、もし角があったら。ハーフか。話には聞いていたが、実際に存在したとはな。そもそもガジュマとヒューマは結婚したりしないんでしょ？いや、確かに種族冠婚はタブー視されているが、稀にそういう夫婦もいると聞く。そうなんだ、知らなかった。それにハーフは生まれにくい上に、子供のうちは体が弱くて病気にかかりやすいらしいの。じゃあヒルだって幸せな子なんだね。幸せな子？生まれるのも大人になるのも大変なのに、ヒルダはここまで大きくなったんでしょ？これってすごいことじゃないの？そうだよな。確かにそうだよ、魔王。俺も同感だぜ。でもヒルダさんはハーフであることを隠そうとして角を折ったんですよね。うん、確かにそうかもしれないけど。キトレイさんはハーフに生まれたかったですか？それは…角と尻尾があってもガジュマじゃない。角と尻尾があるからヒューマでもない。唯一の肉親であるお父さんやお母さんすら同じ種族じゃないんですよ。私なら自分をそんな体に産んだ両親を恨みます。体を変えられるなら変えたいと思う。でも俺はヒューマとかガジュマとかハーフとかそんなの関係ないと思うぜ。でも、そもそも体を変えるなんてことできっこないんだから、ありのままの自分で生きるしかないって思うんだけどな。それはそうですけど。うわぁ！フォルス、近いよ、外！行くぞ。大丈夫か？大丈夫、傷は浅いです。どうした？何があったんだ？すごいのが来るよ。また王の盾か。すぐそこ。誰もいないぜ。人が空中から現れたぞ。あの人の、あの角。気に食わない目だ。ハーフがそんなに珍しいか。何しやがれ。その娘を渡せ。またそれかよ。何者だ貴様。この子をどうするつもりだ。私はミリッツァ。任務によりその娘をカレギア城に連行する。確か市政の唯一の女性がミリッツァ。まさかハーフだったなんて。友人、また逃げる女の人を使った罠じゃないよね。断言はできないが。友人？そうか、王の盾の元隊長。ではお前たちが我らの邪魔をする能力者たちか。我が虹のフォルスを受けるがいい。
何？無視した？逃がさない。待て、邪魔だ。ふん、ミリッツァを追うんだ。あの子が危ない。くそ、どこ行っちまったんだあの子は。ミリッツァより先にさっきの女の人を見つけないと。遅い。大丈夫か、ハニー。このくらい何でもありません。しかし、おとなしく寝ていればいいものを。また来るぞ。本体は倒せなかったが。邪魔をするな。お前たちに私は倒せない。どうすりゃいいんだ。虹のフォルスって何なんだよ。幻を見せる能力。あれは幻なんかじゃなかったぜ。分身する能力なのか。このままじゃやばいぜ。虹、もしかして光？光かもしれません。光？ミリッツァの虹のフォルスは光を操って幻のようなものを見せる能力なんじゃないでしょうか。どういうことだよ。おそらくミリッツァはフォルスの塊に光を重ねて、それを自分の分身のように操っているんだと思います。アニーの仮説が正しければ、あの分身は幻に過ぎない。いくら倒しても意味がない。ミリッツァの本体を見つけて直接叩かない限り、奴を倒すことはできない。だけど、あれだけ完璧な分身じゃ見分けるなんてできっこないよ。フォルス反応も全員にあるし。できるわ。本当？光で幻を見せている虹のフォルス攻略の鍵はやはり光。幻が光によって作られているなら、周囲の光を妨げれば幻は消えます。つまり分身が消えて本体だけが残るってことだね。なるほど。ミリッツァの分身を消すためには光を遮る方法を考えればいいわけだな。蒸気はどうだ。俺の氷と魔王の炎、やってみる価値はありそうだな。うわあ、やめてあいつ。町中を巻き込んでてもさっきの女の子を探すつもりだぜ。奴を止めなければ。うん、行こう。マオ、頼む。うん。どこを狙っている？狙い通りだよ。本物のミリッツァか。なぜわかった？残念だが、お前の虹のフォルスはもう通用しない。光は遮られた。そこだ！私としたことが。もう分身は怖くないぜ。お前たちはいずれ私が消してやる。今はあの娘を見つけるのが先だ。何？あっちだよ。逃がすかよ。どこまでも気に食わない奴らだ。気に食わない、気に食わない。ミリッツァ、ヒルダ。生きていたのか、ヒルダ。ミリッツァ、これ以上王の盾のために戦う必要はないわ。何を言っている？私たちはトーマに騙されていたの。純粋な人の体なんて手に入らない。あれは私たちを利用するための作り話だったのよ。だからこれ以上無意味な戦いは。それがどうした？
王の盾以外にハーフを受け入れてくれる場所などどこにある？それは。邪魔をするなヒルダ、さもなくばお前も消すことになる。目を覚ますのよミリッツァ。そこをどけヒルダ。私は本気だ。どうして、どうして私たちが争わなければいけないのよ。今まで一緒に育ってきたんじゃない。それなのにその私たちがハーフ同士が争うなんて、そんな。お前は角を折った。ハーフであることを捨てたのだ。私とは違う。やめてミリッツァ、やめて。ヒルダ、危ない。引け、ミリッツァ、お前の負けだ。ねえ、どうしてあの女の人を狙ったの？王の盾は女の人たちをさらって何をしようとしてるの？私は何も知らない。知る必要はないし、知りたいとも思わない。ミリッツァ、ヒルダ、必ず後悔する時が来る。私たちに居場所などない。消えた。フォルスの気配が全くなくなったよ。町から出ていったみたいだ。ではさっきの娘を探そう。あ、そうだ、忘れてた。わざわざ姿勢が連れ戻そうとしたくらいだから、何か重大な情報を握っているに違いない。クレアやセレーナさんのことも何か聞けるかもしれない。ああ、彼女を探そう。ヒルダ、お前はどうするんだ？え？俺たちと一緒に来ないか？本気なの？居場所。え？ハーフには居場所がないと去り際にミリッツァが言っていたが。同情してるわけ？私がハーフだってことに。同情？同情してるんでしょ？ハーフだからかわいそうだって、そう思ってるんでしょ？ユーマとかガジュマとかハーフとか、それが何だってんだよ。優しいやつと優しくないやつ、つまり正義と悪、種族なんてものが存在するならそれはこの2つしかねえ。あんたが恨みを持ってるトーマは悪だ。あいつを倒すならあんたは正義になる。でも私はあんたたちを殺そうとした。俺たちを襲ったことをすまなく思うなら、借りを返すつもりで力を貸してくれないか。戦力的に見てもヒルダのような能力を持った仲間が欲しかったところだ。慣れ合いは嫌いなの。でも借りは返す。あんたたちにもトーマの奴にも必ず。それじゃあ。ええ、一緒に行くわ。よろしくね、ヒルダ。よして、慣れ合いは嫌いだって言ったでしょ。そういや、あんたに返すものがあった。な、ほらよ、これは。いつまでも背中に刺しとくわけにもいかないんでな。ねえ、それって何のカードなの？死の使いの逆位置。おいおい、縁起悪いぜ。いいえ、死の使いの逆位置が意味するもの、それは大いなる転機、そして最短。まあ言ったぜ、これできすぎだな。よし、行こう。無事だったんだな。私を追ってきた人はもうこの町にはいない。大丈夫だ。助かったのね、私。どうしてミリッツァに狙われていたんだ？俺は姉貴を、ベグは恋人を、やつら王の盾にさらわれた。だから少しでもやつらに関する情報が欲しいんだ。
ただの幼馴染だ。何を訂正してんだよ。恋人じゃなかったのか。ヒトレイさん、今はそんな話をしている時じゃありませんよ。あ、いやいや、でもさ、本当なの？本当にあなた方の知り合いも？ああ、だから教えてほしい。何があったか。わかったわ。私が知ってることでよければ、私はスージー、ベルサスという町でガジュマとヒューマの二人連れに捕まえられたの。サレとトーマだね、きっと。他の女の子たちと一緒に船に乗せられて運ばれたの。どこへ？カレギア城よ。カレギア城って女王様が住んでる城だよな。首都バルカにあるあの城？そうよ。そこには私たちと同じように各地から集められたヒューマの女の子たちが大勢いたわ。そこにクレアやセレーナという名前の娘はいなかったか？え？いなかったと思うけど。それがあなたたちの探してる人？ああ。さらわれた女の人たちはみんな無事なんですか？ええ、部屋から出られないことを除けば何の不自由もなかったし、危険な目に遭うこともなかったわ。サレも言ってたけど、ヒューマの女の子たちは本当に大切に扱われてるみたいだね。ああ、そうだな。ヒルダは何か知らないのか？私はそういう話は聞いてないわ。そうか。それから？そして私は女王様に、アガーテ様にお会いした。女王アガーテ。全員整列。カレギア女王アガーテ陛下との謁見の時間である。本日陛下に選ばれし栄誉ある者の名を呼ぶ。スージークエス、一歩前は。はい。こちらは女王陛下の側近であらせられるジルバ様だ。失礼のなきよう。何も心配することはありません。女王陛下はそのご身分ゆえに同じ年頃の娘たちとお会いになる機会をお持ちでないのです。ですからせめてご公務の合間にあるわずかな休息のお時間だけでもあなたたちとお話をしたりお茶を楽しみたいとお考えなのです。どうかアガーテ様のささやかな願いを叶えて差し上げてください。わかりました。ありがとう。あなたの優しさに感謝します。あなたがスージーね。はい、女王様。楽になさい。そしてこちらへ。は、はい。綺麗な顔。え、いえ、そんな女王様ほどではないです。だって女王様ほど美しいガジュマの女性を見たことないですから。私より美しいヒューマの女性なら見たことがあるのかしら。そんな。女王様が一番お美しいです。本当に本当にそう思う？ええ、本当です。とてもとても美しいです。その美しさだけじゃなく気品もあってとても素敵です。ありがとう、スージー。こんな私を美しいと言ってくれて。女王様。そんなに気に入ってくれたならあなたに差し上げるわ。同時に私は意識を失ったみたい。気がつくと遠くから声が聞こえて。姫様、大丈夫ですか？なぜ受け入れられないの？早くしないと。姫様、きっと見つかります。ですからそれまでの辛抱です。
きっと間もなく現実のものに。ジルバ、あなたには迷惑ばかりかけてしまってごめんなさい。何をおっしゃいますか姫様。それがこのジルバの使命。姫様は何も気にすることはありません。ジルバ、さあ参りましょう姫様。後のことは私めにお任せください。次に目覚めた時、私は元の部屋にいたの。それで？なんだかよくわからなかったけど、このままここにいたらもっと大変な目に遭うと思ったの。それで仮病を使って部屋を出た時、とっさにそこにあったゴミの袋に隠れてお城の外に出たわ。それから必死で船に潜り込んでなんとかこの町までたどり着いたんだけど、ここで女王様の追っ手に見つかって。ミリッツァのことだね。それでもうダメだって思った時にあなたたちが現れて本当に助かったわ。ありがとう。私が話せるのはこれだけ。スージ、ありがとう。それで君はこれからどうするつもりなんだ。お父様も心配してるでしょうし、ベルサスへ帰りたいのだけど。ミリッツァは手追いで逃げていったが、他の追っ手が君を追い、再びベルサスへ行くかもしれない。そうだね。しばらく落ち着くまでこの町にいた方がいいんじゃない？ええ、ありがとう。お礼がしたいから、もしいつかベルサスに来ることがあったら私を訪ねて。女王様はスージー以外の女の子とも会ったりしてたのかな？それともスージーは特別だったのかな？どっちにしろただ単にお茶したり話したりする相手を探してただけじゃなさそうだな。スージーさんが気絶している間に何かあったんでしょうか？気絶してる間に何かあったというより、何かがあって気絶したような印象を受けたが。女王があの娘に何かをしようとしたのは間違いない。だがうまくいかなかった。そしてその何かを一刻も早く成功させようとして焦ってる。焦るか。確かにスージーの話だとそんな感じだったけど、何を焦ってるのかな。さっぱりわかんねえぜ。一体女王は何をしようとしてんだ。だがとにかくさらわれた娘たちが安全であることは確かなようだ。スージーみたいに逃げ出さなければね。なんかあったのかな。行ってみようぜ。それでは発表する。来るゴルドバの日に女王陛下のお披露目の式が執り行われる運びとなった。お披露目の式だって？どうしてゴルドバの日なのかな。ゴルドバの日は古代の勇者ゴルドバが人々と共にカレギア王国を起こし、その初代国王に即位した日を記念した祝日だ。それになぞらえてお披露目の式をやろうという陛下のお考えなのだろう。ラドラス王崩御後大事があり、女王陛下におかれては略式の戴冠式のみで済まされていたが、ようやく国が落ち着き、この度のお披露目と相成った。それに伴う警備の一環としてお披露目の式が終了するまでバビログラードを除く全ての港を封鎖し、首都バルカとの往来を禁止している。港が封鎖されていたのはそういうことだったのか。いや、警備のためだけにしては物々しい雰囲気を感じたが。王の盾の動きと関係が。ああ、そうかもしれん。女の子を集めてることとゴルドバの日のお披露目の儀式に何か関係があるのかな。儀式のために女の子を集めてるってこと？なんだかわからないけど嫌な予感がするぜ。ゴルドバの日までもうそんなに時間がない。スージーの話が真実なら、さらわれたヒューマの娘たちは最終的にはカレギア城へ連れて行かれるはずだ。じゃあ姉貴もクレアさんも。バルカへ急ごう。バビログラードからなら船が出ているという話だったな。ああ、
だが楽な道のりじゃないぞ。ここからバビログラードへ行くには黒堕落砂漠を越えなくてはいけない。うん、砂漠は水もないし暑いからそれなりの覚悟は必要だね。準備が済んだら出発しよう。月の聖域、不安、疑惑。うん、何でもないわ。よっしゃ行こうぜ。